はいどうも、なおちんです。さあ今日もドラクエ10オフラインやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日はヒューザを極限まで強化してみました。こんな感じですね。レベルは70でスキルパネルを、入れまくってます。必殺技はね、不死鳥天武が強いので、ここに虹を入れてレベル5まで上げてる感じですね。そうすると周りの攻撃力も結構上がりますので、ダメージも取れるようになりました。で、そしてここだな、フォースブレイク、フォースブレイクもレベル5にして成功率を上げております。はい、下の攻撃力とかもちょっと上げてますので、まあダメージはこれぐらいが最高に取れる状態ではないでしょうか。はい、まあとりあえず今日はこのヒューザを入れたパーティーでいきます。ヒューザ、マイユ、ラグアス、フーラですね。では早速いきましょう。それではゴールドマンマックスと戦っていきましょう。ヒューザは溜まってないな。ヒューザ溜まってないですね。まあまあいいでしょう。ヒューザのいいところは、まあいろんなデバフができるっていうところですよね。しかも攻撃を入れながら、それが強いですね。じゃあまずは最初は、鉄鉱山で防御と素早さを下げていきましょう。これね、ほぼほぼ決まるんで、もう 100% ぐらいかな。なんでめちゃくちゃ使えますよね。で、闘魂一括でひるませます。で、キラキラポーンしていきましょうか。弓の必殺技のね、キラキラポーンを全員にするやつ。あれが一回じゃなくって、キラキラポーンを全員っていう能力だったらよかったんだけどね。一回なんだよな。こいつ二回攻撃だから、二回目ですっ転ぶんで、厳しいんですよね。で、捨て身を入れます。はいはい。準備 OK ですね。クイーンオブハート。マイユもこれで、準備 OK になりました。で、キラキラポーンをこれで全員にいけるね。完璧。次から攻撃を入れていこう。ナイス、ぴったりだな。で、ここで装備を星屑に変えます。ヒューザの最強の必殺技は、不死鳥天武です。不死鳥天武が一番ダメージを与えれるので、必殺技は絶対これがおすすめ。 HP も回復するしね。あとクリティカル率も上がるんで、絶対この必殺技が強いです。うん、まあ、全体の必殺技としても不死鳥天武が2番目にねダメージを出せるんでいいんですよ。おお、すげえすげえ、7000いった。バイキルトなしよ。バイキルト、あ、入った。あ、攻撃力も上がるのか。7000、とんでもねえダメージだ。で、連撃天武いきましょうか。こっちはね、バイキルト入ってないから、こっちの方がダメージ出ないよ。連撃天武どんぐらいだ、5000ぐらいかな。おかしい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 、今のバグってるでしょ。おかしい。4700ぐらいか。まあバイキルトなしだったらそう。ちょっと待って、不死鳥天武の評価上がったぞこれ。バイキルトまで一緒に、そうか、バイキルトかかんないと思ってたな。クリティカル率も上がるし、ちょっと待って、最強の必殺技あっちじゃない。不死鳥天武が最強かもしんないぞ。まあいいや、やばいことだったな。まあ、とりあえずバイキルトをマイユに入れましょう。はい。で、ここは間違いなくベホマラーと。はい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 。よし。ああ、ここどっち、まあまあヒューザは必殺技打ったがいいわ。間違いなくね。不死鳥天武。どんぐらい出る、さっき7000超えたからね。とんでもねえ。終わったよ。嘘。13点。ひど。
ひどいよ。マジでか。はい、ということで戻ってきました。いや驚いたね。今日はちょっと撮影しながらものすごい驚いたんですけども、俺最強のアタッカーってマイユだと思ったんですよ。この前使ってみてものすごく強くて、あ、マイユ最強かなと思ったんだけども、今日使った感じがさ、ヒューザー、これマイユより上かもしんない。ものすげえ強かった。うん、まあマイユはね強いんだけども、事前準備が結構必要ではあるんですよね。まずクイーンオブハート入れますよね。クイーンオブハートは絶対に必要で、それプラス、さらにダメージを上げようとすると、特技のこれ餓神召喚、これを入れるとまたさらにダメージも上がるんですよね。でプラスでバイキルト、それも必要。まあ、それを入れて、連撃転舞をしたところ、クリティカルなしでの、7000ぐらいのダメージですね。会心が出ると、まあ、8000、9000はいくと思いますけども、まあ、そんな感じなんですよ。で、連撃転舞は、一発しか打てない。そういう必殺技だからね。一発しか打てないんだよな。うん。でも、ヒューザの場合って、事前に必要な準備っていうと、一つだよね。捨て身か。捨て身。まあ、今回はルカにも入れたんだけども、まあ、捨て身ぐらいでいいんで、すごくいいよね。で、さらに、この不死鳥天部は、会心率も上げて、バイキルトも一緒にかかる。で、3発撃てるのよ。まあ、下手したら4発撃てるよね。それがやっぱでかいな。何発もいけるっていうのがでかいし、HP もほぼ全開するでしょ。これはやばいね。めちゃくちゃ強い。まあ、ただ、必殺技ではこいつが最強かもしんない。ヒューザが最強かもしんない。でも、道中行くのであれば、やっぱりマイユとか主人公の方が火力はあるかな。通常火力は、まあ、微妙なところなんですよね。一番強い、サミダレ斬り、あれを使ったとしても、まあ、800、900、それがいいところなんで。まあ、それを考えると、通常は、主人公、マイユを使った方が良さそう。で、ここぞっていう強いボスには、ヒューザは、ものすげえ強い。びっくりするぐらい強いです。はい。あ、でね、今日の動画を見て、フォースブレイク入れてないじゃんと思うと思うんですけども、ゴールドマンマックスに限っては、フォースブレイク入れると、ダメージが入らなくなります。なぜか入らなくなる。これバグかと思うんですけども、フォースブレイク入れると、なんかね、耐性がめちゃくちゃついて、ダメージ入らなくなるんですよ。なので、あえて入れませんでした。はい。まあ、とにかく、ヒューザの強さが今日俺本当に分かった。めちゃくちゃ強い必殺技が。これはちょっとね、週末に最強パーティーとか、最強の仲間のランキングを出そうと思ったんですけども、悩むなー。これは悩むよ。はい。まあ、とりあえずね、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。